肉まんができるまで冬装備について話したいと思います。これはまだキャンプも行ってない時に買った、なんて読むんですかね、北山楼かなのシュラフです。一応ナイロン 100% になってるんですけど、マイナス15度まではいけると歌っていたので、とりあえず買ってみました。で、下はドッペルギャンガーのインフレータブルマットと、こちらはワイルドワンのコットです。これで今日寝てみましたけど、どうにかなりましたね。そんなに寒い日ではなかったですけど、あとはそこに、ガス式のガスヒーター、これはもう換気しながらちょっと温めて、あったかいうちに寝てしまうという形でやりたいと思います。あとはちょっと汚いですけど、こういうマットを引きつつ、半分はこういう形で、リビングスペース、生活のスペースとしてやりたいと思います。安物をハート入り、おいしい。猫も朝食です。あげたらいけないんだろうな、こういうの。しょうがない。今日は原点に帰ってキャンプを楽しもうと思って、若干動画は抑え気味にしようと思ってたんですけど、さっきチェックしてみたらなんだかんだ言ってやっぱ撮っちゃってましたね。今喋ってるから。今日はこれで終わりにしたいと思います。では。